何これ。こっち粘着されてんで。ちょっと待って、意味わからん。どういうこと？これシールタイプじゃねえのかな。おい、これ不良品ちゃうんか。ちょっと待って。ほんまにひっついてたやん。これな。どういうこと？これひっついてんのに。なんでこれひっつかこれなんかベタベタしてんねんけど。おい、ここについとるやないか。ちょっと待って。星空を降らせる赤く燃え立つ人